気に入ってます。マリさん、私は正義を守り通してみせます。そんなバカな超人エマタワー、お前ばかりはこの私にも分からんのだ。筋肉マンの心臓が止まり仮死状態に陥ったのは、カジワのクソ力を封じ込められたままで今まで死闘を繰り広げてきたからだ。だから生まれた時から心臓に病の種のある偽の王子なのではない。フェニックスによって奪われた命は筋肉マンの命のほんの一部に過ぎなかったのだ。その通り、このカジバのクソ力こそが私の命と力の源なのだ。そのカジバのクソ力がなぜ解き放たれたんじゃ。アタル、え、きっとアタルの霊がスグルに力を貸してくれたのに違いありません。兄さん、ロビン、ネプチューンマン、ジェロニモ、みんなが力を貸してくれたのか。行くぜフェニックス、愛と友情と正義の7000万パワーマッスルスパーク。長かった、本当に長かった戦いよ。さらば